みんなやっほー、ガチャガチャピンピンガチャピンです。ムクムクのムクですぞー。高校先生です。よろしくお願いします。お願いします。いやー、夏も終わってさ、少し涼しくなってきましたね。そうですね、もうあんなに暑かったのがもう嘘みたいに涼しくなりましたね。もうムックにとってはもうちょうどいい感じの。そうなんです、これからの季節こそまさに私の季節。そしたら秋に合うご飯をね、作ろうかなと思ってます。ありがとうございます。何ですか、秋いっぱいありますけど。ご飯物ですよ。ご飯、ご飯物、うん、あ、ということはあれかあれかあれかみたいな、キノコとか、あ、ね、それから、まあ、さつまいもとか、はい、そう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 、あと柿もね、あ、サンマなんていうのも有名です。ああ、それらの定食、定食いいですね。あ、秋の味覚御膳みたいな感じで、あ、でもその御膳にも出てくる感じなんですよ。何かというと、はい、栗ご飯。栗ご飯。ザ、うん、秋だ。ザ秋でしょ、うん、ということで、ぜひ皆さん今日もお付き合いの方お願いいたします、はいね、それではクッキングスタート。ガチャピンチャンネル。さあ消毒ダウン、はい、ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。今日も楽しみだな、ね、でしょ。クリでございます。こちらでございます。今日の主役でございます。クリッとしてますな。ごめん、今よく聞こえなかった、もう一回言って。いやー、このクリアもクリッとしてますね。そうだね、ね、うん、僕もそう思うよ。ほら、こうなるから別に無理に拾わなくてよかったんですよ。タイミングが大事なんだよね、これね。はい、すいませんでした。ちょっとこれ、持ってくり。あー、出ました。なるほど。もう僕は何も思い浮かばないよ。いやいや、お米入れちゃいます。はい。はい。栗ご飯ってこれさ、なんでこんな美味しいんだろうね。冷めても美味しいしさ。うん、大きい栗に当たった時嬉しいよね。あ、嬉しいね。結構買ったりします。栗ご飯、そうだね。なんか結構さ、和菓子屋さんに売ってたりするよね。お赤飯と栗ご飯。はい、美味しいですよね。ね、あとほら、あの町でさ、なんだっけ、あのほら栗普通にこう甘栗、あ、そう、甘栗、甘栗、甘栗出てこなかったの。そうそうそう、それをね、あのたまに買って帰ることもありますよ。甘栗いいですよね。ゆで栗も美味しいよね。あ、ゆで栗ね、茹でてさ、歯でさ、ちょっと切れ目入れてパカって割ってさ、スプーンで食べるの。はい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 、なんか綺麗に結構割れそうだね。結構ね、得意だよ僕。そういえば今ということで、はい、栗をねこのままもう入れていくだけです。へー、この栗は生の栗？これはね、もう市販でね売ってるやつ、あ、パックに入ってるやつ、うん、あ、これそういうのもあるもんね。そう、あるんですよ。便利ですね。あと、あのお菓子とか作ったりするときとかもなんかこう、ね、シロップとか入ってあったりもするし、今ね、なんて言ってる間に炊飯器に入りました。そう、はい、これを押して、押してピッと、これで調理工程終わり。これで終わり。まあそれはまあびっくり。ああ、いただきました。素晴らしい。いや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 、よく思いつくよね。俺はね、結構ね嫌いじゃないっていうか、そのダジャレ好きなんだけど、なんかもうみんなお腹いっぱいなのか知らないけど、スタッフさん笑ってないんだよ。スタッフさんが笑ってくださらないのはいつものことなので、まあ、それが逆に心地よかったりするんだよね。いや、心地よくはないですよ。こちょっとこう涼しくなる感じ。夏にぴったりだね、ダジャレって。そうね、もう秋だからさ、そろそろあったかいことやっていきたい。いいの、私は寒い方が心地いいからいいの。あ、そっか。じゃあムクはその道を邁進していくんだね。もうどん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 な。はい。ガチャピンチャンネル。読書の秋ということで、気になってる本とか今まで読んだ中で素敵だったなっていう本ある？僕はその本実は結構いっぱい持ってて、あの料理本とか、あ、歴史上のこの人物とかさ、うん、
私あのあれ好きよ、あの世界の偉人さんの漫画になってるやつ。ああ。なんかこういるじゃないですか。いろんな人のその人生を。そうそうそう、学習漫画みたいな感じで、あのタッチの絵ね。そうそう、あれ私好きでね。そういうやつ、そういうやつ、そういうの私あれ読むの好きでね、いろんな人の読んでます。いいですよね、あれのね、三国志とかありますもんね。そうそうそう、あと野口英世。そうそう、でね、あれがね、だいたい2パターンありまして、はい、いきなりその人の歴史が始まるものと、最初にこうあのドラマがあって、現代の人がこう過去に行って、ああ昔の人はこうだったんだねってなるパターンと、ね、両方あるんですよ。あったあった、結構ね、その違いが面白かったりするんですよ。それ面白い。なるほどね。もう皆さんできましたよ。できました。ムック、はい、お願いしますよ。はい、お任せください。開けたらしっかり取ってくれ。おー、今日はいくつ目だ。すごいね、クリってダジャレの方向だ。何か返したいけどこう出てこない。はい、はい、オープン。おにゃー、何このなんかこう優しい香りがさ、もう日本の匂いだね。本当に日本人でよかったなと思いますよね。仕上げにこれをね使いたいので、ちょっとこの青ネギをこうやって小口にこう切っていくと。これさっきやればよかったね。つい話に夢中になっちゃったね。だいぶ時間ありましたもんね。そう、話も楽しかったからね。そうだね。ちょっと混ぜて、まあ崩してもいいけど、やっぱりこのそうなの、そうなの、そうなの、丸のところがね、そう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 、入ってんのが、そうなの、そうなの、崩れてるのと丸いのがね、たまらないのだよ。うわぁ、ちょっとこれ、こんなに栗入ってていいんですか。本当だよね。なんともこの香りがたまらなくいいね。あれこの栗ご飯ね、クリントクリストウッド、無理しなくていいんですよ。すいません、頑張りすぎました。いやいや、でこの黒ごまをそこが黒ごまね、クリントイーストウッドさんもね、黒ごま好きだと思う。何か引っ掛けてくるのかと思ったら、そういうわけでもないという。ちょっと今ねよし、できました。はい、さあ栗ご飯の完成です。やったー。いつもに行きましょう。はい、おこがちゃむくキッチン。いやー、ほんと素敵なものができましたね。そうだね、これでね、うん、秋を感じましょうよ。そうそう、ほんとやっぱ栗ご飯といったらさ、うん、秋の代表的なこうね、そうそうそう、レシピの一つでもあるから。そうだよ、これなくして秋は語れませんから。そうですよ、しかもこれ食べて秋の来ない味。お後がよろしいよ。素晴らしい。ということで皆さん、はい、ぜひ次回もお付き合いの方お願いします。お願いします。それではぜひ作ってみてください。はい、またお会いしましょう。はい、それじゃあまた。バイバイ。バイバ僕たちのグッズが発売中。概要欄をチェックしてくださいね。